す。どうもこんにちは、お客さんです。気を削っているだけで3万円もらえるゲームをやっていきましょう。お、今日もいい値段なんだぜ。ぜひ引き受けましょう。今回も、使い所のないものをオーダーしていますね。だいたい、300ドルでこんなもの作ってもらうくらいなら、自分で作りますよ。確かにそうだな。3よろず渡すくらいなら自分で作るな。でも、300ドルくれるんなら全然頼んでもらっていいんで、このままオーダーし続けてくださいね。よろしくお願いします。いいよ。スポンジで削っていきますよ。出た、せっかく作ったのにこれのせいで価値が下がってしまう作業。でも今回は一味違いますよ。今回は作品の価値をぐんと上げつつ、なおかつどこに使うんねんっていう感じのものを作っていきまてきました。それがこちら。あとは模様をつけて完成。ちゃんと300ドルを受け取っているんだぜ。良い商売ですね。ところで皆さんは、疑問に思いませんか？この物体、一体何に使うんかと。確かに、それは気になるな。というわけで、検索してみましょう。あ、テトリスだったんですね。